粗品です。せいやです。うっらっしゃい。酒井マネージャーの進捗。お久しぶりです。何でしたっけこれ。いやなんか彼女募集ですよ。あー忘れてた。ね、酒井マネージャー彼女募集企画して、はいはいはい、292名から4名に前回絞って連絡を取り出した、はい、とんでもない話。 LINE LINE しかしてで、まあどうなってるかちょっと聞こうと。あ、確かにね。そう、4名に絞ってから一切そう俺なんか知らんもんな。仕事ができなさすぎて。そんなことよりもうこんなんをやるとかじゃなくて恋愛どころじゃない。恋愛どころじゃない。うん、まあそれはいいんですけど。イフエレベーター止めてないよな。伝説のなりましたエレベーターで止まってて。どうなん、やってる。やってます。連絡取り合って取り合ってます。おお、4人とも4人ともこれね、手元にね、これ誰をそういえば選ばせていただいたかってのあるんですけど、うん、トムヤムくんさん、天ぷらマカロンさん、ひなさん、うん、かわいい、ね、希望さんか。かわいい。いやいや、すごいことしてるよなと。王様やで。ほんで人生でこのタイミングしかないで、こんなすごいね、これ。ありがとうございます。大切に。いや、日向坂のオーディションぐらい可愛いっすね。確かに確かに。可愛いなあ。おかしいやん。で、どうなの？ LINE はしているの？してない。全員と？全員と今させていただきます。してんねん。お前は何をしとるんだ。これほんで、LINE を見ていいの我々？大丈夫です。おお。ダメな部分はちょっと隠すんで。うん。ダメな部分あんの？いや、ないです。ないです。まあ、言うても1ヶ月経ってるやんか。確かに。どうなんその結構イチャイチャしてるん。いや、そこまでイチャイチャはしてないです。え、実際会ってないよねまだ。あの、2人会いました。あ、もう会ったんや。そんなスケジュールあったかな。俺らがお前大阪行ってる時にお前俺らが大阪とか静岡で番組やってる時にそんなスケジュールあった。仰せをしやがって。いいね。どの二人と会ったんですか。トモヤムくんさんと、うん、いや、かわいい。ひなさんですね。お前強い二枚いったね。いなぁ。いやあったんや。ちょっとじゃあ、せやさん、LINE、はい、見てもらって。いいんですか？なんか、紹介してください。いや、もう、ひなちゃん、前も言ったけども、影山ちゃんや、マジで。日向坂の。綺麗な人ですよね。綺麗。大人やな。大人やな。いや、もう、本当に。いや、綺麗で、綺麗も。京都ですね、東京。どこだった？京都ですね。京都の感じか。東京で会いました。来てもらった。はい。ほんで何した？一緒にご飯食って。それだけ？はい、それだけです。ほんまに？本当です。俺の京野菜ぬか漬けにしてやとか言ってないやろ。気色は言ってないよ。京下ネタギャグ言ってないやろ。で、ひなさんと会って何した？は、なんか日比谷公園で海鮮のフェスみたいなあったんで、そこに行きました。楽しそう。海鮮フェス。海鮮のなんかグルメフェス。いいやん。その後で、その後は喫茶店行ってちょっと話して、ほんで終わりました。ほんま。ちょっといいですか、 LINE 見て。はい。これはトムヤムくん。トムヤムくんさん、もうトムヤムくんさん、本当綺麗な方。あ、でも結構続いてるわ。そう、うん。酒井は何か言ってるか。言ってんな。まあまず京都の話ですね、やっぱり。うん、こうジャブというか、うん、京都どこもいいですよね、うん、で、関西弁が苦手なんちゃうかみたいな。トムヤムくんさん可愛らしい。関西弁大丈夫ですかっていう。ああ、違うね、僕がね。そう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 、全然苦手じゃないです、むしろその逆です。いや、囲まれたらね。逆。いや、好きですって言えんけど。何ですね、言い方は。はい、逆。逆？なんで聞いてる音しか失敗しない。大丈夫。
京都来られることがあれば一緒に行きましょう。おいいよ。めっちゃトムヤムくんさんがリードしてくれてます。お前いいやん。坂井さん、坂井はいいですね。紅葉の京都とか最強ですよね。お前歌った僕何言ってんの何言ってんのそういうコーナーや。あ、そう、うん、何を言うとるんだ君は。ああ、トムヤムくんさんは京都で普段どんなお仕事されてるんですか。じゃあ京都来られることあれば一緒に行きましょうに対する返事せな。あーこんな可愛い子って言ってんのにさ、あ、お前やな、いいんですかって言うよ。腹立つな。お前京都褒めてるやん。ほんまやな。いや俺ら高校生みたいな。友達のラインでお前もっと行けよ。楽しい。あ、でもでもいい感じちゃう。あ、ほんまいい雰囲気。お酒の話したりずっと続いてんな毎日、はい、今日に至るまで。先週で一回止まってる。まあでもほぼ、はい、最近まで。へえ、めっちゃ可愛い子やん。なん仕事頑張るんやでとか、あっちは。ええ、うん、あ、タメ口しましょうとか言って。そうです、ね。頑張るね。お前途中からタメ口になってる。でせ、もうこいつはなんですよ。頑張るんやで。頑張るんやで。これのみ。冷たいって。冷たい。あ、まあまあ、これの後にホテル取れた。そうそうそう。いや、違う、そんな、いや、なんか、隠語親指にホテル取れた。都内に泊まるって言ってたんで。あ、はい、会いに来て。はい、あ、もともとなんか別の予定があって。あ、そうか。東京来られて。へぇ、いい感じ。いやいや、いいんじゃない。これ、トモヤムくんさんの方で。ちょっとじゃあ、そのひなちゃんの方、粗品さん。あ、いいですか。いや、でももうほんま羨ましい。いや、こんなさ、可愛い子200人から選んで LINE して。おい、ひなさん、すごいぞこれ。めちゃめちゃ楽しいやろ、今。はい、なあ、こんな子たちと LINE できてね。え、いい子らやわ。まあその最初は敬語で連絡した日ですね、うん、結構酒井くんこの文末に漢字で笑いって書くタイプ、うん、あ、スペース笑。キモいね。そりゃええやろな。お前さあ、何もつけない。なんかテンション低い感じ。あ、餃子のおすすめ教えてください。餃子の絵文字笑い。餃子の絵文字よう探したな、お前。餃子のこの焼く前の餃子やもんで。え、いや、もう焼き目ついてる。このこう指のまだ焼いてない状態。焼いてくれよ、それは。何でも知ってるって言ってたね、餃子。いや、お前ちょ待って、これ。え、嘘ついてるぞ。嘘。なんか急何して過ごされますか、休みの日は、はい、質問に、動画見るとご飯行く、遊びに行くって感じです、うん、って言ったら、ひなさんの動画はどういう系を見ますかって言って、うん、まあ、YouTuber の動画見たりしますねって書いてるんですが、うん、おすすめ教えてほしいですって言われて、はいはい、YouTuber トロサーモン久保田さんのめっちゃ面白いですって言ってるんですけど、うん、お前嘘つけよ、お前。お前言ってたやないか、お前。よう見てる YouTube。 ヒカルと東海オンエアで言ってたやないか。お前真逆やないか。お前カッコつけたやろ、お前。久保田さんの真逆やないか。お前カッコつけたやろ。言うてたやないか、お前。ダメそうに。言うてたやないか、お前。猿山みたいな感じでしょ。トロサーモンさんのもう見てるっていう。いや、まあまあそれも言ってた。そうそう、でも興奮してんの。ヒカルさん、東海オンエアさんも言えよ、お前。あ、ディズニーの話とかしたり、結構敬語長いね。はい。まあでもまあまあ。占いとご飯行きましょう。占い、うん、お前占い好きなの。占いちょっと行ったことがないんで、逆に。あ、行ってみたいなっていう。結構ね、写真を送り合ったりして。おお、いや、いいやん。お前ほんで、おととい踊れないかよ。お前嘘、最近やな。おととい、おとといやん。えこんな、日曜か。日曜何してたっけ俺ら。
日曜はラジオ、いや違う、あ、大阪か、あ、そうかそうか、ついてこいやお前大阪あれか、俺生放送あったよな、深夜、あの、それ前までに、あれ、デートの後やったの、なんか、ツヤあるなと思ったあ、まあまあ、でも、なんか健康的にね、いい恋愛、俺が、はい、好きな、いや、好き、まだ好きではないです、おい、お前、M4 か、お前腹立つな、え、どうすんのこれ、どうすんの、え、このじゃあ、天ぷらマクロンさん、匿名希望さんとは合わへんの、一回は合う、分からん、一回は、まあ、会いたいですけど、ちょっと、まあ、タイミングも、え、いや、もう、共産主会え、こんなもん、そんな、いや、クワコちゃんの時と反響全然ちゃうから、まあ、伸びとかもね、やっぱ、うん、全然ちゃうんで、その、何ヶ月も追ってられん、そんな、はい、アベマのそんな恋愛ぐらい人気出てないんでまあ、でもこっからもほんま YouTube 関係なくやってよ、あ、な、もう自由にやってよ、これは AI のきっかけ、あ、ここまでで、で、結果だけまたなんかちょくちょく教えてや、確かに付き合いましたなのか、うん、まあなんかコメント欄かなんかに書く、そのサンそんなに興味ないいやいや、1本、まあまあ、0.5 本ぐらい、スタッフ近況報告の回答作ろうよ、みんなにな、坂井くんになんか俺もっとこの子があれとか熱量だったら気になんねんけど、なんかまだ好きにはなってないっすよ、ね、その2枚目坂井やから俺このドラマ見えへんまぁ、あ、ちょっとなんか大きい決断したらまた教えてください、はい、はい、でしてぃー、よろしく、皆さん高評価そしてチャンネル登録お願いします。